Audio Jungle。ワグネル創設者反転攻勢でロシア敗北の可能性、プーチン大統領に異を唱える発言。ロシアの民間軍事会社ワグネルを率いるプリコジン氏が突然ロシアが敗北する可能性があると指摘した。さらには蜜月関係と言われたプーチン大統領に異を唱えるような発言もしていて、憶測を呼んでいる。ナワリヌイ氏の体調悪化、何が。16日、プーチン大統領がロシア正教会の復活祭の礼拝に参加した。ロシアメディアによると、プーチン大統領は電報で、復活祭は親切な考えと善行を鼓舞し、社会において非常に道徳的な理想と価値観を促進するのに役立ちますとメッセージを送ったという。和やかな雰囲気の一方で過酷な状況に置かれていると見られるのが、現在刑務所に収監されている反体制派指導者アレクセイ・ナワリヌイ氏だ。ロイター通信によると、広報担当者はナワリヌイ氏が激しい胃痛を訴えているとし、こんな見方を示したという。ナワリヌイ氏の広報担当、キラ・ヤルミシュ氏、すぐには死なないものの、苦しみながら徐々に健康を害するよう、少量ずつ毒を盛られている可能性を排除できない。そしてナワリヌイ氏は、7日夜から8日にかけて救急車を呼ぶ事態になったという。ワシントンポストによると、ナワリヌイ氏の弁護士は、毒物検査などの医療検査を要求し、ロシア当局に苦情を申し入れているという。これに対し、ロシア大統領府は、ナワリヌイ氏の健康状態は把握していないとし、刑務所が対処する問題だと述べたという。ワグネル創設者敗北示唆。そんな中、14日に民間軍事会社ワグネルの創設者プリコジン氏が驚きの声明を発表した。プリコジン氏 SNS。ロシアはウクライナ軍の反転攻勢で敗北する可能性がある。ロシア敗北の可能性を指摘し、特別軍事作戦を終了させるべきだと主張したのだ。果たしてその意図とは。大統領に異唱え、侵攻終結主張。プリコジン氏が発表した声明。この意図について詳しく見ていく。ロシアの民間軍事会社ワグネルの創設者プリコジン氏は14日、SNS に投稿した声明で、ロシアが敗北する可能性があるとし、特別軍事作戦を終了させるべきだとした。また、このまま侵攻を続けた場合、ロシアが占領地域を拡大できる可能性はあまりありそうにないと強調。侵攻開始から1年にあたる今年2月24日時点の前線を停戦ラインとすべきだとし、占領した地域の足場を固めるべきだと主張した。また声明では、プリコジン氏と蜜月関係と言われるプーチン大統領を意識したと思われる部分がある。それが、ウクライナはかつてロシアの一部だったかもしれないが、今は国民国家だと述べている部分だ。これがプーチン大統領のウクライナはロシアの一部という持論に異を唱えるような発言とあって憶測を呼んでいる。愛国勢力の分裂が始まる可能性。そしてプリコジン氏は最近、親プーチン派野党である公正ロシアに急接近しているようだ。アメリカのシンクタンク戦争研究所によると、プリコジン氏は公正ロシアの党首セルゲイ・ミロノフ氏との関係が深まっているそうで、プリコジン氏がこの党の支配権を獲得し、クレムリン内の分派化をさらに引き起こす可能性があると報告している。そんなプリコジン氏が声明を出した意図について、元時事通信モスクワ支局長で拓殖大学の名越健郎特任教授は、来年3月の大統領選への出馬を意識した声明の可能性はある。プーチン政権はプリコジン氏の活動を警戒しているが、簡単に手を出せない。プリコジン氏は右派、愛国勢力の英雄。プーチン政権が弾圧すれば、愛国勢力は反プーチンに動きかねないとし、
プリコジン氏はこのまま政治的活動を加速させていく可能性が高く、そうなればプーチン氏を支える愛国勢力の分裂が始まる可能性があると分析をしている。ロシアが北方領土周辺などで大規模軍事演習、敵が北方領土に奇襲を仕掛けたと想定、ウクライナ侵攻を非難する日米など牽制か。ロシアのプーチン大統領は17日、アジア太平洋地域を管轄するロ太平洋艦隊で14日から開始された抜き打ちの戦闘準備点検についてショイグ国防相から報告を受けた。ロ大統領府が発表した。同地域では17日、米韓空軍や日米韓のイージス艦による合同訓練が実施されており、ロシアは軍事力を誇示し、ウクライナ侵攻をめぐって対立する日米を威圧する思惑だとみられる。ショイグ氏によると、点検には2万5000人以上の将兵と167隻の艦艇、12隻の潜水艦、89機の航空機やヘリコプターが参加。点検の一環として、日本海などで対潜演習や対ミサイル演習を行う。演習にはロシアが不法占拠する北方領土への上陸阻止訓練なども含まれている。ウクライナ軍、ロシア軍が置き去りにして誰もいない戦車に小型ドローンで爆弾投下して破壊。小型ドローンでも威力大。再利用防止のためにも置き去りにされた戦車も破壊。2023年4月にウクライナ軍がロシア軍が置き去りにしていった戦車 T-80 に小型ドローンで爆弾を投下して破壊した。2022年2月にロシア軍がウクライナに侵攻してから、ロシア軍によるウクライナへの攻撃やウクライナ軍によるロシア軍侵攻阻止のために攻撃用の軍事ドローンが多く活用されている。また民生品ドローンも監視・偵察のために両軍によって多く使用されている。ウクライナ軍では小型の民生品ドローンやウクライナ軍が開発したドローン R18 から爆弾を投下して地上のロシア軍の戦車などを攻撃して破壊している。ドローンで撮影した戦車を破壊している動画も公開している。塹壕のようなところにはまってしまったロシア軍の置き去りにされた戦車はハッチが開いており、ドローンで上空から開いたハッチの中に向けて爆弾を投下していた。その後、戦車に爆弾が残っていたのか、戦車から白い煙を吹いて爆発していた。置き去りにされた戦車の周辺には、もうロシア兵は誰もいないので、ロシア兵の犠牲者はいない。ロシア兵がもういなくなり、置き去りにされた戦車をわざわざドローンで爆弾投下をする必要があるのかと思われるかもしれない。だが徹底的に破壊しておけば、ロシア兵が戻ってきても再び戦車を使用することはできない。またロシア兵が戻ってきて戦車の部品などを再利用させないためにも、置き去りにされた戦車でも破壊しておくことは重要である。歩兵戦闘車であれば爆弾1個でも十分に破壊できる。ハッチが開いていたらそこをめがけて爆弾を投下すれば戦車は爆発する可能性が高い。小型の民生品ドローンからの投下でも威力はある。ロシア軍ザポリージャ州の東方正教会にミサイル、復活祭でも攻撃停止せず。ウクライナ非常事態庁などによると、ロシア軍は16日未明、ウクライナ南部ザポリージャ州のキリスト教東方正教会の教会と一帯に地対空ミサイル S-300 を撃ち込み、教会が大破した。16日はウクライナ、ロシア両国で信者が多い東方正教会の復活祭だった。ロ軍は南部ミコライウ州も S-300 で攻撃し、10歳代の男女計2人が死亡した。ロ軍は東方正教会の祝祭日も攻撃を停止しなかった。東部ドニプロペトロウシク州知事は、ニコポリの教会も16日、ロ軍の砲撃を受け、2人が負傷したことを明らかにした。ロ大統領府によると、プーチンロ大統領は16日、モスクワ中心部にあるロシア正教会の大聖堂で礼拝に参加したという。一方、ウクライナ非常事態庁によると、
東部ドネツク州スリャビャンスクの住宅街を狙った14日の露軍のミサイル攻撃の被害は死者15人、負傷者24人に上った。プーチンロシアはウクライナ市民を1年以上このように平然と殺戮し続けているが、このまま済むとでも思っているのだろうか。兵士と違う一般市民であり、この恨みはたとえ停戦しても1000年も続くのではないだろうか。昨年3月16日、マリウポリの劇場に避難していた子どもを含む市民300人以上が露軍の爆撃で亡くなった。一説によると、2発の500キロ爆弾を近接地点に打ち込み、狙って同時に爆発させたらしい。瓦礫に閉じ込められていた人も多く、救出は難航した。このような非道な悪行を1年以上繰り返している国家など、もうこの世界に不要ではないだろうか。ただ単に保証すればよいなどと安易に考えるべきではないだろう。